さっきのねスクスタの配信でね、音声オフにしようとしたらね、普通に楽曲流れてたなそれでね、コンテンツ ID に関するね、警告メールが来ました。アカウントに関しては問題はないんだけど、もうね、音楽関連ゲームはちょっと難しいな。著作権はすんげえうるさいよ、YouTube は。収入こっちで入らへんから難しいの。難しいんだよ。たつもりがさ、普通に流れてるっていうね。難しいところだわ。だからね、まあね、著作権には気をつけてやります。普通に何話か第何十章とかの収録しとけばよかったと後悔してます。まあここまで気をつけて